うわー、キモ、気持ち悪い。斑点模様、あ、結構できてきたんじゃない？うわ、気持ち悪い。集合体恐怖症嫌いなのに自分から集合体恐怖症書きに行く、なかなか勇気あることだと思わない？トントン、これよ、これで点を書いていく。今までは竹のパシャンしかやってないけど、今回はパブロで書いていく。あ俺来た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 。どうも、馬みたい。なんかプルプルしてる。オッケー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 。あ、どうも。すれ違ったわ。何してんだ、奴ら。何してんだ。いいね。うわぁ、この時点で結構俺やばいんですけど。ほい、ほい、ほい、ほいさ、うんさ、ういしゃ、ブルルルル、ほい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 。オッケー、どうなった？うわぁ、キモい、やばい、手前キモい。次は、クレヨンでやっていきましょう。あ、結構でかいね。結構でかいかも、範囲。でっかいプツプツになっちゃうかもしれない。でっかいプツプツってやだな。竹とパブロでやったんですけど、多分その2個と比べたら今までで一番でかい丸い円だと思ってる。いや、無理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 。これ無理。あ、こっちの方が無理かもしれない。これが一番無理なのかもしれないな。これが一番無理よ。マジで？いやー、水玉模様、この斑点模様無理だ。これキモいね、この大きさ。最後の手段、エクスプロッシャー。最後は範囲がめちゃくちゃでかいこのエクスプロッシャーという武器にお任せしたいと思います。うわ、結構でかい。結構でかいっていうか、もう爆弾よ、爆弾。うい。うい。うい。あ、被っちゃうな、これ。被ってもいっか。なんか、あっという間にできちゃった。こんなもんでいい気がしてきたな。意外とすぐできちゃったかもしれない。なんかそこそこ綺麗じゃね？あの、現場からは、そこそこ綺麗に見えます。現場からは。ただ、マップ見ると、違うんだろうね。現場からは綺麗に見えるんだけど、どうなんでしょう。痛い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 危ね。おおあの、これまだいけるかな？色合いは綺麗なんだよね。